アシカ連は昭和45年の夏、東京高円寺阿波踊りの発足に携わった高円寺パル商店街の方たちが、今までの黒子から今度は汗を流した分喜び合える連を作ろうと結成したのがアシカ連です。赤いハッピを身にまとったちびっ子たちの真剣な眼差し、柔らかで品のある女踊り、低い姿勢と足の運びの男踊り、江戸の息を紡いで踊ります。とても楽しかったです。すごい素敵でした。とても楽しかったです。いかがでしたか、踊ってみて。結構汗かいたんですけど、すごい楽しかったです。すんごいお客さんもみんな笑顔になってくれてよかったです。本当ですね、みんな笑顔でしたね。ちょっと疲れましたが、いい踊りができたと思います。素晴らしかったです。ありがとうございます。お疲れ様でした。